時刻は8時15分です。旬の話題をお伝えしている J ポイント。今日は今度の日曜日9月4日、長野市の若里市民文化ホールで行われるコンサートをご紹介したいと思います。吉田直也チャリティーコンサート in 長野というタイトルのコンサートなんですが、吉田直也さんは実は横田めぐみさんの同級生でいらっしゃるということで、北朝鮮による拉致被害者横田めぐみさんたちを取り戻そうと、このチャリティーコンサートを続けていらっしゃいます。当日はですね、めぐみさんの弟さん、家族会の横田哲也さんによるお話、そして、めぐみさんの中学時代の同級生バイオリニストの吉田直也さんの演奏が予定されているということです。今朝はそのバイオリニストの吉田直也さんとお電話がつながっておりますので、お話を伺っていきます。吉田さん、おはようございます。おはようございます。よろしくお願いいたします。こちらこそよろしくお願いいたします。今もご紹介したんですが、吉田さんは横田めぐみさんと、はい、中学時代の同級生だったということなんですね。そうですね、中学1年生の時そうでした。はい、はい、中3年間ですか。あ、中学1年生の時にめぐみさんは拉致されてしまったので。あ、そうですね、はい、当時のことで何か記憶されていることはございますか。まあ、特にその同じ通学路を通ってましたので、彼女はバドミントン部だったんで、夜遅くまで練習をしていたんで、僕はバスケット部だったんですけども、でやっぱり通学路、その頃11月に拉致されたわけですけども、もうその頃はもう真っ暗だったもんですから、そのよく3人、めぐみさん3人で帰っていくその後ろ姿っていうのは、今でもはっきりと目に焼き付いてます。ああ、そうですか、はい。その横田めぐみさんや拉致被害者の皆さんのためのこうしたチャリティーコンサートの企画ですが、はい、これは何かきっかけがあったんですか。遅い話になりますけども、2008年の時に当時の小学校のですね、校長先生がめぐみさんの44歳の誕生会を新潟で大きく開いていただいたんですね、はい、その時に久しぶりに同級生と、あと当時の担任の先生方や横田ご夫妻にお会いしまして、今まで僕はそれまで正直傍観してたんですね、国と国の問題だということで、だけど実際にそうやって目の当たりにして皆さんとお会いして、なんて時間が経ってしまったんだということを実感しまして、はい、世論喚起活動も世代交代しなきゃいけないってその時に思いまして、それからがきっかけになりました。あ、そうです、はい、もう長野県内でもこれまで何どこか演奏されてるわけですね。そうですね、山梨をはじめ今まで多分4回ぐらいやらさせていただいていると思います。そうですか、はい、その実際拉致被害者の方のためのこのコンサートを始めて、はい、もうすでに6年、7、8年経ちますけれども、はい、何か吉田さんの中で変わったことといいますか、お客さんの反応ですとか、いかがですか。そうですね、こういうコンサートにやっぱりお越しいただいている皆さんというのは、もともとこのことに関してすごい考えてくださっている方が多いので、はい、自然にこう輪が広がっていってるっていうのは確実に感じてますし、うん、やっぱり同じような活動をされてる方もたくさんいらっしゃいまして、はい、そういう方とのこう連携っていうんですか、つながりっていうのもどんどん増えてきてて、まあ、そういうのが今回の信州実行委員会の方々とか朝顔の会の方とかとのつながりも生まれてきたっていうことでは確実に、まあ、徐々にではありますけども、うん、広がりを感じてはいます。はい、めぐみさんのご両親もテレビで拝見するために本当にご苦労なさってるという様子を伺えるんですけれども、はい、吉田さん近くで何度もお話になっていると思います。いかがですか。はい、そうですね、特に最近ですね、最近はもう本当にご高齢になりましたので、はい、そばで見ててもお疲れの具合がもう激しくなってきてる。